お前のおかげで俺は部長だよ。部長権限で俺の部下にしてやろうか。10年ぶりに本社に戻った俺に同僚が嘲笑いながら声をかけてきた。お前はまたすぐにどこか地方に左遷だろう。せっかく戻ってきたというのに気の毒にな。俺が社長に頼んで何とかしてやろうか。同僚は相変わらず俺を見下し、ニヤニヤと笑っている。この男は上の人間には媚びへつらい、自分より下だと思えば平気で陥れる。お前が社長に頼んでくれるのか。それは。だが、そんな同僚の姿についおかしくなって笑ってしまった。お前は要領よく立ち回っているつもりだろうが、そんなことがいつまでも通用するはずもないだろう。俺の10年という月日をかけたお前への復讐はこれからだ。そして自らの行いを後悔させてやる。俺の名前は岡村武史。大学を卒業して大手 IT 企業に就職し、入社してしばらくは本社の営業部で働いていた。岡村くん、営業の仕事はどうだ？少しは慣れてきたかな？あ、私は口下手で、どうして営業に配属されたのか。いいか、ベラベラと喋るばかりが営業じゃないぞ。相手が何を望んでいるか、丁寧にそれに応えるんだ。その時の俺には意味がよくわからなかったが、部長がそんなことを言っていたのはよく覚えている。しかし、しばらく働くうちに、俺は案外営業の仕事が気に入ってきた。当初は営業先でスムーズに説明できないこともたびたびあったが、どんな質問にも答えられるように下調べは入念にして丁寧な対応を心がけていた。そうするうちに少しずつ得意先とも信頼関係ができて、自分なりに手応えが出てきたのだ。そして数年の月日が経った。若手というには年がいっているが、ベテランというわけでもなく、まあ中堅社員といったところだったと思う。ある日俺は部長と昼食をとっていた。岡村くん、君も営業の仕事をしてだいぶ経つ。次の人事でチーフマネージャーにと考えているが、どうだ？あ、はい。部長はまじまじとこちらを見ているが、思いがけない言葉に俺は戸惑っていたと思う。自分なりに地道に頑張ってはいたものの、それが昇進につながるとはあんまり思っていなかった。岡村くんはいつもコツコツと丁寧に仕事に取り組んでいる。そんな君を信頼して長く付き合っている得意先も多い。もう少し責任ある仕事もそろそろして任せたいんだよ。部長は俺が戸惑っているのが分かったのだろうか、背中を押して励ましてくれる。そんなに緊張するな。まだ決まったわけじゃない。俺の考えだよ。部長はそう言うと席を立ち、俺の肩をポンと叩いて言ってしまった。俺がチーフマネージャーか。そう思うと食堂を出ていく部長の背中が神々しく見えて、嬉しさで自然に口元が緩んでしまう。昇進を考えていなかったわけでもないが、何より部長が俺の地道な努力を分かってくれていることが嬉しかった。それから1週間ほど過ぎた。よあ。朝エレベーターに乗り込もうとした時に、同期の磯谷が声をかけてきた。聞いたぞ。お前チーフマネージャーになるんだってな。なんだよそれ。俺も初耳だよ。どこで聞きつけたのか、
俺の昇進話をする磯谷にとぼけてみせた。お前みたいにのろまなやつにチーフマネージャーが務まるのかな。そう言ってニヤニヤと薄ら笑いを口元に浮かべる磯谷を尻目に、俺は何も言わずにエレベーターのボタンを押した。どこで誰に取り入ったのか知らないが、せいぜい頑張れよ。磯谷は自分のフロアに着くと、そんな捨て台詞を吐いてエレベーターを降りていった。取り入るって何のことだ？人聞きの悪い。それはお前のことだろう。俺は磯谷にそう言い返してやりたかった。磯谷は要領がいいというのだろうか、仕事は適当だが人に取り入るのがうまくて上司からの評判はいいようだ。しかし俺みたいに自分より下だと思う人間には態度を変えてくる厄介なやつでもある。だから俺が自分より先に昇進するとなれば、磯谷も黙ってはいられないだろう。入社以来、俺と磯谷は相入れない水と油のような関係で、俺はあいつに負けられないといったライバル心を密かに持っていた。岡村くん、ちょっといいかな。ある日俺は部長に呼び出された。例のシステムの案件はどうなっている？はい、先日のプレゼンも好評で、おおむね合意を得て最終調整に入るところです。それは我が社が開発した行政機関向けの事務処理システムで、俺が抱える最大の案件だった。1年ほど前から俺はクライアントに何度も足を運んで話を進めており、これがまとまれば何十億という大きな契約になる。俺の営業人生で最大の仕事でもあり、心血を注いでいると言ってもいい。そうか、それはよかった。みんな聞いてくれ。岡村くんの大きな取引がまとまりそうだ。もしかして行政機関用のシステムですか？それはすごいですね。さすが岡村さん。部長が報告するように大声で言うと、営業部のみんなが口々に歓喜の声を上げるので、どうにも照れくさくて汗がどっと出てきた。俺がコツコツやってきたことが認められた瞬間でもあったと思う。ところが、それから数日後のことだ。岡村くん、監査役が君を呼んでいる。すぐに行ってくれ。部長が俺のデスクに来て耳元でささやくように言った。どういうことですか？俺もわからない。とにかく来てくれと先ほど連絡があってね。急ぎだそうだよ。部長は声を潜めて話し続け、俺をせかしてくるので、急いで監査役の待つ部屋に向かう。営業部の岡村です。俺はドアをノックした。ああ、どうぞ入ってください。監査役の声がして部屋の中に入ると、神妙な面持ちの監査役が俺を自分の前に座るように促した。失礼します。岡村くん、忙しいところ申し訳ない。実は先日、君に対する密告があってね。俺がソファーに座るや否や、監査役はそう言って身を乗り出してきた。密告？俺は聞き慣れない言葉に動揺していた。ああ、そうなんだ。ついさっき電話があってね。君が行政機関用のシステムの案件をまとめるために賄賂を送り、違法な接待を繰り返しているということなんだよ。そんな。監査役の声を聞き取ろうと身を乗り出すが、声が小さく聞き取るのがやっとで、俺もわけがわからない。賄賂？一体何のことだ？俺は考えてみたが、思い当たるはずもない。
私も君を疑いたくはない。君が真面目な社員だということは承知している。だが、火のないところに煙は立たずと言うだろう。待ってください。私は何も知りません。行政の担当者に確認していただければわかることです。賄賂を受け取った相手が本当のことを言うはずもないだろう。密告者は君を処罰しなければしかるべき機関に告発すると言っているんだ。俺は疑いを晴らすべく懇願するが、監査役は怪訝そうな表情をするばかりだ。密告が本当だという証拠もないが、確かに俺が賄賂を送っていないという証拠もない。岡村君、会社としては事実がどうであれ、メディア等に取り上げられ、この不祥事で会社の名前が出てしまうことが一番の問題なのだよ。よく調べてください。俺は本当に。いいか、聞いてくれ。我々は会社の信用を守らなくてはならない。君には申し訳ないが、疑いのある人物を厳しく処罰せざるを得ない。監査役は潔白を訴える俺の言葉を遮るように言い放つ。その厳しい態度に俺は全てを諦め、何も言わず引き下がるしかなかった。処遇については追って連絡するから仕事に戻って構わないよ。最後に監査役は俺の顔も見ないでそう言った。思い知らされたのは、当然ながら会社は一社員の俺より会社の名誉や信用が大切だということだ。俺はやっとの思いで立ち上がり部屋を出た。俺が再び監査役に呼び出されたのはその翌週のことだ。岡村君、君に辞令が下りたよ。そう言って俺に地方の子会社への出向が言い渡された。申し訳ないが、これは会社の信用を守るためだ。噂になり賄賂のことが表沙汰にならないように出向の理由については社員たちには伏せておくよ。分かっています。ですが、俺の無実も信じていただきたい。そういうも全く動じず無言の監査役に、俺はなすすべもなく部屋を後にした。密告って何なんだ？誰がそんなことを。それは俺があの日からいくら考えてもわからないことだ。営業部に戻りデスクに座ると部長が近づいてきた。おい、お前この前から監査役と何を話しているんだ？大丈夫なのか？実は内々のことなので部長にだけお話しします。誰かに聞かれても困るので、俺は辺りを見回して確認する。賄賂や密告のことを話すわけにもいかないが、異動のことは隠しきれないと思い、部長に子会社へ出向することを話した。部長、お世話になりました。もう少しここで頑張りたかったですが、私の個人的な都合で。そうか、私も残念だ。話はまたゆっくり聞こう。俺が困ったように説明すると、部長はそう言って何かを悟ったようにうなずきながら、俺の肩にそっと手を置き言ってしまった。こうやって支えてくれる人、一緒に頑張ってきた仲間のことを思うと感傷的な気分が襲ってくる。俺はこの営業の仕事がやはり好きなのだと改めて思い知らされた。数日後、俺が子会社へ出向になったことが正式に発表になり、営業部のみんなは驚いたように俺に詰め寄ってきた。岡村さん、出向って聞きましたけど、一体どうしてそんな希望を出したんですか？希望？ええ、どうしてなんですか？ああ、心機一転頑張ってみたくてね。俺は焦って適当な返答をした。
どうやら俺が希望をして地方に行くことになっているらしいが、これは噂を防ぐための会社の役員たちの仕業だろう。みんなが俺との別れを惜しんでくれる。それだけでも十分な気がした。本社での最終日のことだ。磯谷が珍しく俺のデスクまで来たと思ったら、おもむろに顔を近づける。密告のせいで何の証拠もないのに、左遷とは哀れなもんだな。磯谷、お前。俺は振り向いたが、磯谷はもう行ってしまった。誰も知らないはずの密告のことを知っているなんて。あの時、密告の電話を入れたのは磯谷だったというのか。俺は今さら気づかされたが、もうどうにもならない。覚えていろ。俺はこのままでは終わらせないからな。俺は一人つぶやいた。それから半年ほど経った。子会社の近くの部屋を借りて、引っ越しの荷物も片付いた。岡村さん、本社で大きな取引がまとまったって話聞きました？俺が出勤すると同僚が話しかけてきた。この人とは同期でもあるのだが、俺が本社から来たというので、赴任以来気を使っていろいろと教えてくれる。おかげで俺も子会社での仕事にだいぶ慣れてきたように思う。いや、俺は何も聞いていませんよ。行政機関向けの大掛かりなシステムの契約が決定したそうですよ。テレビのニュースでも朝からそのことばかりで大騒ぎですから。それはきっと俺が担当していた例の案件だ。子会社に来て半年。俺はここで心機一転頑張ろうと何とか思い直し働いてきたが、この話を聞いて本社でのことがよみがえってきた。ああ、あの事務処理システムの。そうですよ。岡村さんは本社から来たんだからよくご存知でしょ。まあ、少し聞いていますよ。俺は曖昧な返事をしてごまかしたが、あの案件のことを忘れるはずもない。磯谷という人が担当だそうで、本社でも出世頭だと話題だそうですよ。磯谷さんをご存知ですか？磯谷。俺はその名前を久しぶりに思い出した。というより、俺は無理に忘れようとしていたと思う。そうでもしなければ、どうにもやりきれなくて、気持ちを切り替えてここで働くなんてできるはずもない。しかし、磯谷が出世頭とは驚いた。あいつは確かに要領がいいが、それだけだ。俺を陥れておいて、そんなことが許されるのか？俺を陥れたのは、俺が疎ましいだけでなく、あの案件を奪うためでもあったというのか？岡村さん、どうかしましたか？やだな。俺の話聞いているんですか？同僚は俺が返事をしないので、笑いながら肩をゆすってきた。俺はいたたまれない気持ちになり、ぼんやりとしていたようだ。ああ、すみません。磯谷さんのことはよく知っていますよ。同期ですからね。俺はそう言って、にこりと同僚に笑ってみせた。それからさらに月日が過ぎた。子会社でもいろいろなことがあった。人事異動で俺が本社に復帰することになったのは、出向して10年が経った時のことだ。子会社での日々は忘れがたいものがあり、社員たちとの別れは辛いものになった。だが、晴れて本社に復帰できて、俺はやはり嬉しくてたまらない。赴任当日、本社ビルの各部署で懐かしい顔を見ながら挨拶回りをしていると、いよいよ本社に戻ってきた、そんな感極まるものがあった。そして、俺が挨拶回りをしながら廊下に出たとき、
ふらふらと向こうから歩いてくる男が見えた。よう、岡村じゃないか。その男はそう言ってニヤニヤしながら俺に近づいてくる。それは10年ぶりに会った忘れもしないあの磯谷だった。磯谷は俺の前に立ちふさがり、まるで待ち構えていたかのようだ。のこのこと戻ってきやがって、相変わらず冴えない面だな。俺はぎょっとして足を止める。だが、磯谷は気に留めるわけでもなく、平然と嫌がらせを言っている。こいつのおかげで、俺は10年も地方の子会社に行っていたのだ。そう思うと手に力が入り、拳をぐっと握りしめた。お前のおかげで俺も部長だよ。部長の権限で俺の部下にしてやろうか、この負け犬。磯谷が俺の担当していた案件を奪い昇進したことは聞いていた。そして本社に来た以上、こいつに会うことも分かってはいたが、いざ目の前にしてみると抑えきれないものがある。いい気になりやがって、お前に思い知らせてやる。俺は体の内側から熱いものがこみ上げてくるのを感じた。本部付けの異動だから、またすぐにどこか地方に左遷だろう。せっかく戻ってきたというのに気の毒にな。俺が社長に頼んで何とかしてやろうか。磯谷はいやらしい笑みを浮かべながら、そんな高飛車なことを俺に言った。お前が社長に頼んでくれるのか？それは。おい、どうした？何を笑ってんだ？お前、地方回りで頭がおかしくなったのか？俺はついおかしくなって笑ってしまったが、磯谷もまだヘラヘラと笑っている。磯谷はまだ知らないみたいだな。何をだよ。本部付けで異動してきたが、今度の役員会で俺は社長に就任するんだよ。はあ？ふん、お前本当にイカれたみたいだな。お前が社長なら俺は会長にでもなるか。そんなことを言っていられるのも今のうちだ。社長権限でお前はクビだ。鼻で笑い、あからさまに蔑むようなことを言う磯谷に、俺は冷たく言い放った。はははは、負け犬はよく吠えるな。いい加減なことを言うなよ、バカバカしい。磯谷は相変わらず俺のことを自分より下だと思っているのだろう。俺の言うことなど全く聞き入れる様子もなく、俺を嘲笑うようにして立ち去ってしまった。その背中を俺がにやりと笑って見つめていることも知らずに。そして俺の社長就任と磯谷の解雇が決定したのは数日後の役員会でのことだ。子会社から戻ってからの怒涛の展開だったが、これはすべて前社長のおかげだった。本社へ異動となる前、前社長が連絡をくれていた。岡村くん、今回私は社長を退任するが、後任として君を指名する。出向先の子会社の低迷していた業績を急成長させてくれたことを大いに評価しているよ。前社長は今回の退任にあたり、俺を次期社長にと強く推してくれていたのだ。前社長は以前に俺が営業部にいた時の部長で、当時からいち早く俺の仕事ぶりやセンスを見抜いてくれ、幾度となく俺を励まし、支えてくれた人だ。俺は感謝を示し、本社に復帰した。岡村、一体何なんだよ。お前が社長ってどういうことなんだ。磯谷は人事が発表されると、慌てた様子で俺のところにやってきた。どうもこうも、
事例通りのことだ。お前が社長だなんて驚いたよ。なあ、俺がクビだなんて冗談だよな。勘弁してくれよ。磯谷は俺が社長だということに納得がいかないようだったが、自分が解雇されたという状況も飲み込めないようだった。何言ってるんだ。お前はクビだ。もう決定したことだ。なんだよ。そんなのあんまりだろ。どうして俺がクビなんだ。磯谷、お前部下に対して暴力的な言動をしていただろう。調べはついている。そのことを言っているのは一人や二人じゃないぞ。そんな、俺は前社長の時から上司には気に入られていて。磯谷は取りすがるように言ってくるが、磯谷の傲慢とも言える言動について、実際俺自身も被害にも遭っていたし、本社の社員たちにも話を聞いて事情は分かっていた。磯谷は以前から上司には取り入るような言動をして、部下には暴言を吐き、手柄を横取りするようなことを繰り返していた。部長に就任してからも部下を使い、自分がうまく取引をまとめたように見せかけていたようだ。だが、ここのところは上司も含めて部下たちもそれは見抜いていて、うんざりしていたらしい。今さら何を言っている。お前は散々下の人間に対してひどい言動をしてきただろう。そしてそんなことを棚に上げて出世しようとしている。どうしようもないな。俺の言葉を聞いて、磯谷は唇を噛むようにして悔しさをにじませうつむく。そして観念したのだろう。磯谷は肩を落としてとぼとぼと歩いて行ってしまった。10年前から、いや、もっと前からだろうか。磯谷は自分が要領がよく、周りに気に入られていると思っていたらしい。だが、それは見かけだけで、本当のところは別にあったということだ。部長、いや、前社長と言うべきなのだろうか。本社に赴任後、俺は社長室に挨拶に行った。社長、長い間お疲れ様でした。私が社長にまでなれたのは、入社以来、地道に努力したことを社長が認めてくださったからです。そのおかげで、子会社に行っても頑張ることができました。いや、君には本当に苦労をかけたね。覚えているかな。以前君をチーフマネージャーにと思っていたが、叶わなかった。それがどうにも悔やまれてね。ええ、そんなこともありましたね。でも私はあの時、昇進より自分の仕事ぶりを認めてもらえたことが何より嬉しかったです。これからはこの会社を頼んだよ。君の地道な頑張りは誰にでもできることではないよ。前社長はそう言うと、俺と固く握手を交わした。前社長とこの会社で出会ったのは運命だし、それに感謝するしかない。俺も社長になった以上、真面目に働く社員を大切にして、この会社を運営していくのが、俺のこれからの使命だと思っている。